チュスコロンディによる推論の基礎ということで、B さんのユースターが、説明したいと思います。で今回使用した参考文献と資料なんですけど、まあ、こちらの書物とあとネット上の、資料が参考にしました。でこっち3番はだいたい似たような内容で、4番の方がもうちょっと発展的な内容になっているので、興味がある人はそちらをご覧ください。基本的な内容は1番に沿って、構成を立てました。で今日は応答について説明したいと思います。で、あと術語論理式があって、それが更新式かトートロジーかっていう問題に対して、まあ、その変数があるドメインが対象領域があって、でそれについて常に今ここでは1が真ってことですけれども、でこかどうかっていう式に直せるんですけども、でこれをその自動証明ですか、ある一定のアルゴリズムで、まあ、証明したいってなって、で一番最初に思いつくのが、まあ、全部とりあえず突っ込んで入れてみようかって話なんですけど、まあ、それは時間がかかって D が無限集合ってなります。でここでじゃあ、まあ、直接的な証明が不可能なので、まあ、ちょっと工夫しないといけないということで論理式を変形します。で全称作用素を存在作用素の表記にしてやって、でこの最後の式に両辺指定してあげますと、最終的に結局 P っていう実語論式が更新式かどうかってことは、それを P を指定してやったのが講義式かどうかっていうことを示す命題に置き換えることができます。で、まあ、これはどういうことなのかっていうと、これは配理表を表しています。今回は P ってものを否定しちゃう、で否定すると常に矛盾が生じるってことは、その否定することが間違ってたんだよねってことで、まあ、否定する前の方が常に正しい。しかしこれは排除実や矛盾実をもちろん前提としていて、まあ、世の中全部のものが否定して間違ってたら否定する前の方が正しいかって言われたらそうじゃないんですけど、一般的に術語論理は排除実矛盾実を前提としていますので、まあ、今回はこれによって結局その P が更新式かどうなのかってことを話します。結局では否定してやったものが矛盾してるかどうかを示せばいいってことになります。で、それ矛盾してるかどうかを示すのに同質原理っていうものを今回は使うんですが、その前にスコーレム化っていう前処理を行い、スコーレム標準件っていうものにする必要があります。で今回スコーレム化の詳細は時間の関係上省略するんですけども、まあ、例えばこのように複雑な論理式を、まあ、例だとこのように変形して、まあ、これが真理値的には同値ってなります。で、まあ、重要なポイントなんですけど、まあ、たくさんあるんですけど、今ここにすごく重要なものだけ挙げますと、指定記号は原子式の直前にあるってことですね。でこれはまあディテラルっていうものを、まあ、構成します。ディテラルっていうのはこの原子式か、まあ、それに指定ついたものっていうものを作ってやるってことですね。であとこれが連合標準形っていうのは、これかつで結ばれている、もの標準形になっています。であと関東標準形っていうのは限定作用素が全部直前に全部の論理式 の直前に出ているということです。であと一番大事なのが、存在作用素が削除されて変数がスコーレム定数またはスコーレム関数に置き換わっているということですね。
まあ、だから逆に言えばこの最後の2つをから言えるのは、まあ、スコレム表示化っていうのは絶対あの全詳細要素しかあのついてないということも言います。でスコーレム定数とスコーレム関数っていうのはどういう時に使って、まあ、どういう使い分けをするかっていう話なんですけれども、まあ、スコーレム定数っていうのは、一番上にあるこれとがいわゆる定義になっていて、この心理、術語論理式 P っていうものを満足するような定数であると、まあ、いわゆる、まあ、存在ある何かしら存在するものを、まあ、今見つけたとして、まあ、A って置いてるわけです。で、その存在作用素の後に全称作用素が来るあの場合はこれは X は Y にスコバックされてないっていうのは、例えば今 X が主語で Y が対象だとして、 P が例えば愛してるとかいうのにしますと、例えばある誰かがいて、その誰かは皆を愛しているっていうのは、その誰かっていうのは、そのなんか愛すべき対象に何かしら制約がかかっているわけじゃないわけです。これはですからその X は Y に束縛されていない。でその次、あの全称作用素が来た後に存在作用素が来る場合ですね。この場合だとさっきの例だと、みんなは誰かしら愛しているってことね。でその誰かしら愛すっていうのは、そのみんなに任意に最初に X を決めるわけですけども、その任意が一体誰なのかっていうことに対して、その存在っていうのは、あ、具体的にどういう誰が存在するのかっていうのは、誰が好きなのかっていうのは変わっていくわけです。これは場合は X で束縛されているってわけですね。で、まあ、結論としましては、全詳細要素 の, あのスコープ、あの左右がかかる範囲にあるかどうかで、左右にかかる範囲に存在作用素があった場合はスコーレム関数で、そうでない場合はスコーレム定数に置き換えるということです。で一般的にスコーレム標準形はこのように全詳細要素が来て、その後年号標準形ですで表せる。で、まあ、今 C は節で、節はリテラの宣言、あのリテラルがあの宣言形、宣言というのはあのオアですね、あの またはでなっている。で今あの節集合っていうものを、あのいわゆる節ですね、節だけ取り出してきた集合っていうものを考えます。で結局同質、まあ、融合とも言われるんですけども、これは一体何なのかっていうと、その親節っていうものから同質節っていうものを導き出すってことです。これはあのこの後詳しく説明します。で同質原理っていうのは、その節集合から同質を行って、で同質した節、同質節はまた節集合に加えて、でこれを繰り返していくと空節っていう、矛盾した節が生じます。節っていうか、まあ、矛盾が生じます。でその時にそれは親節が矛盾することを表して、最終的にはあの元節集合 S は充足不能、つまり、まあ、矛盾するってことになって最初に示したかった公義式ってことが示せることになります。で同質説は、まあ、どうやって出すのかっていうと、双方ディテラルっていう、双方ディテラルっていうのは互いのディテラルの政府が、政府っていうか真偽が違うものですね。親説が CI っていうものが今 CI プライムオーバー L で、 CJ というのが CJ プライムオーバーノット L であるとき、これは三段論法ですね。まああのまあ和を含意で表してやってやると、その含意の括で L を媒体として概念が導かれて、その概念もまた終わり直してやると結局 CI プライムは CJ プライムってなります。今これが結局同質説ということになります。で空説は
これですね、互いにあの否定したものと活になった場合、これは結局義でありますから、二度、まあ、これはあれですね、矛盾説ですね、矛盾率ですね、矛盾率で空説が導かれると。で、空説が導出できた元の認識は抗議式である。これが導出原理で、どういうことになります。で、まあ、例としましては、このような、論理式があったとして、結局導出原理がいっていうのは、否定し合った双方ディテラルがありましたら、それを結局打ち消すような形で、導出説が導けるということで、それを行っていくと空説が導かれましたので、これはこの述語論理式は抗議式であるということが言えることになります。で、今までは変数についてあまり深く考えてこなかったんですけども、実際問題、述語論理式は変数が、含みます。で、今このように双方ディテラルがあるんですけども、変数が違う一方は、スコーリアム定数であるっていう場合があります。そうなった時にスコーレム標準形は変数は2、全小差要素で2になっていますので、今そのスコーレム定数であると仮定して単一価値観というものを行ってあげます。で、その単一値観を行うんですけども、一般にその値観の自由度を確保するために、最小限、要するに何でもかんでもむやみに置換しないで、最小限に抑えて置換することを再反単一価値観と言います。で、単一置換の例なんですけども、例えばこれは P っていうのが相互ディテラルになっていますけれども、A と X が違うので、これは X に A を入れる、代入するってことですね。置換する、で消えて QY が出てくる。で、今度 Y を B に、代入して空説が導かれると。で、この時、単一価値観して証明できた時は、単一置換の下で証明されたっていうことを説明する必要があります。で、次、結局その矛盾が導けるってことが分かったんだけど、それをどういうアルゴリズムでやっていくのかって話です。で、むやみにやると、結局いつまでたっても導出ができないということがあります。そのために効率よく導出する、戦略、いわゆるアルゴリズムが重要になっています。で、その時、一般的に機械的な正常戦略っていうのと意味的な正常戦略っていうのがあります。で、機械的な正常戦略だと幅優先戦略と線形導出戦略というのがあって、幅優先戦略っていうのは、さっきのやつですね、これみたいにどんどんいろんな説でやっていく、いろんな説っていうのはあれですけども、導出に使われてない説を優先的に、全ての説を使う説を使うようにして導出するっていうことですね。で、線形導出法っていうのは直前に導出された説を親説の一つとするので、これは後で例を示します。で、意味的な正常戦略っていうことで、指示集合戦略っていうのがあるんですけども、これは含意の見識において前提が通常充足可能なことを利用っていうんですけども、これは後でまた6番の質問応答でやるんですけど、含意の前提っていうのは、基本的に矛盾した説はないだろうっていうことを、一つの前提として、充足、結局その含意の貢献物や含意に導出された説が、から攻めていくっていうのが指示集合戦略って。で、意味導出戦略っていうのは真偽に応じて説をグループ分けし、グループ間導出、これも後で例を示します。
線形同質戦略の例なんですけども、例えばこのように最初説があったとします。ここが最初にあった説で、まあ、何でもいいから、まあ、ある主説ってものを置きます。でそれと残ったものを即説と、まあ、ここで呼んで、で、まあ、即説一つずつなんか同質的ものが何か見ていくと、まあ、例えばノート P は9と同質的ので9とします。そうすると次同質された線図を見てから即接 を見ます。で、まあ、即接を見て、まあ、また見つけたのでそれで同質で、また線図を見てで即接を見るという感じで同質していくのが、線形同質戦略ということになります。で次、意味的同質戦略なんですけども、これはリテラルですね。リテラルに適当に、真偽値を振り与えてあげます。で意味は PQAD を全部真として、与えてやる。でその後その説ごとに、真偽が出ますので、その真偽ごとにグループ分けしちゃう。でそうすると偽のものと真のものでに対して同質を行ってやるとで導くのが、まあ、意味的同質戦略ということになります。で最後、同質原理の質問応答ってことなんですけれども、今ある規則説と事実説からなる、まあ、知識ベースっていうものがあったとして、そこに質問を与えてやるとします。でまあその質問が要するにまあ、真なのか偽なのかってことになりますけれども、それはいわゆる知識ベースから導き出せるのかどうなのか、それに対応させたときに結局それが真なのか偽なのかっていうことを問題になりますので、まあ、この問題は知識ベース KB としますと、 KB ならば中なのかっていうことになります。でこれ今までの更新式の証明の理論を用いてやると、これを否定してやればいい。でそう否定すると結局この、まあ、含意を和にしてドモドカンをやってやれば KB かつノット Q っていうものと同時っていうことになります。でこれは、まあ、結局はその質問だけを否定して、であと知識ベースを合わせて考えて矛盾が生じるのかどうなのかっていうのと同等のことになります。いわゆる配理法に表しています。で KB かつノット Q について結局それが屈折が導けるのかどうなのかってことが問題になってきます。で例ですと、まあ、今知識が与えられたとします。まあ、里は和子の好きなものは何でも好きであるっていうのがこのような実語の認識で表されていて、まあ、このように変数を含んで、まあ、一般的には含意で表されるのを規則説で、一方、知識2が家族はケーキが好きである、まあ、このように定数しか含んでないものを事実説とします。で今質問がマサトは何が好きかって与えられた時に、まあ、それは、まあ、ある Y、っていうものがマサトが好きなのか あるのかどうなのかっていうことに、なのでこういうふうに実語論理式が表されて、これを否定しちゃうと、まあ、このような形します。でこれについて、まあ、これは指示集合戦略で、まあ、やっていくと、まあ、指示集合戦略というよりかは、まあ、普通に質問変数を含んで Y から攻めていくといっても、まあ、同じなんですけども、Not 好き過去マサト Y っていうのがあったとして、それが規則説の規則説の概念をスコーレム標準化にすると結局 和になりますので、それを和で単位化してやると、単位化してやって、X が Y になって、ノット好き括弧 y ってなって、それを事実説とまた単一化してやって屈折ってことが出るので、これはそのいわゆる真か偽がって言われたら、いわゆる偽であることが示されたので、元の命題っていうのは真であることということになって、具体的にそれが
何が、導き出す、何が好きなのかっていう話になりますと、単一化された定数形式ってものが答えということになります。以上で、等質原理の簡単説明を終わります。